筑豊っていうスタジアムがあるらしいんですけど、そこだったら殴り合いして。全国の特命さん、こんばんは。深夜の放送部ことタッグです。よろしくお願いします。さあ今日なんですけど、リスニーさんからこんな DM 来てましたよ。タッグさん、こんばんは。こんばんは。以前海外でアイスホッケー観戦をした時に平然と殴り合いが始まったのを見て衝撃を受けました。格闘技やアイスホッケー以外にも人を殴ったりするのが公式に認められているような競技あるのでしょうか。いつも平然と陰形を公開してるタッグさん、ぜひ調べてみてください。しばくぞ。いや、これ今初視聴者の方漏れなくドン引きですよ。俺一応言っときますけど、一回もまだ公開したことないですから、今後公開していく予定です。ということで、こちらリクエストありがとうございます。確かにアイスホッケー SNS で時たま話題になるんですけど、殴り合い起きてますよね。なんならこの乱闘を見るためだけに試合に見に行くって人もいるみたいでして、実はこれファイティングっていうね、北米のアイスホッケーリーグでは公式に認められてるプレーの一つなんですね。まあ、ある意味アイスホッケーの醍醐味とも言えます。ただ殴り合うだけじゃなくて、しっかりとルールもありまして、例えばファイティングは原則1対1で行う。仮にこれがじゃあ2人以上加わった場合はですね、途中から参加した選手にはめちゃくちゃ重たいペナルティが課せられます。あとは必ず素手で行うと。これもですね、仮にスティックとかで殴ってしまったらペナルティが課せられます。あと審判はこのファイティングを止めてはいけないっていうルールがあるんですよ。じゃあどうやって終わるのか。基本的に選手のどちらかが倒れ込むか、お互いに疲れ果てたタイミングを見計らって、そこでようやく止めに入ります。このタイミング完璧です。でもう一つが、ファイティングを行った選手はどちらも5分間の退場となるっていうルールがあります。いや、許されてるのにペナルティがあるんやって感じなんですけど、逆に考えるとこの殴り合いをして5分しか退場にならないんですよ。まあ休憩の意味もあると思うんですけどね。例えば他のスポーツで言うと NBA ですね。これバスケのリーグあるんですけど、先日ドレイモンドグリーンっていうすごい凶暴な選手がいるんですけど、試合中に他の選手の首を絞めたんですよ。このペナルティで5試合の出場停止。この期間に日本円で約1億1500万円も損したというニュースがありました。だからまあこれと比べるとアイスホッケーの5分退場っていうのは合ってないようなものですね。まあ怪我はすごいですけど。じゃあそもそもなんでこれ殴り合いが OK なのかと言いますと、これはしっかりとした理由がありまして、まず一つが、チームがめちゃくちゃ勢いづくらしいんですよ。どういうことって話なんですけど、まあアイスホッケー見たことある方ならわかると思うんですけど、ファイティングに勝った方のチームってその後チーム全体に気合が入るんですよ。よーしって、こうなればまあ会場も盛り上がるんで、あえてファイティングを行うっていう場合がかなり多いんですね。あとは自分のチームのスター選手を守るって意味合いもあって、例えば相手チームが自分らのエースにしつこく当たってくる場合はですね、お前らちょっといい加減にしろっつって一旦芝居とくんですよね。で実際このアイスホッケーにはエンフォーサーっつって、ファイティングのためだけに試合に出てる用心棒みたいな選手もいるんですよ。いやー、これ俺応募しようかな。俺の友達の話ね。じゃあここで一旦アイスホッケーから離れて、まあ、他にもこういった乱闘が起きるスポーツとしてはプロ野球なんかがそうですね。バッターにデッドボールが当たって両チームベンチから入り乱れるみたいな、でそのまま乱闘みたいな、まれにありますよね。っていうのも実はこれ野球の暗黙のルールっていうのを破った時に起きる場合が多いと言われていて、まあもちろんそうじゃないのもあるんですけど、その暗黙のルールっていうのがあって、それがホームランを打っても大げさにガッツポーズをしてはいけないとか、あと大差がついてる状態でカウント3ボールノーストライクから打ってはいけない、相手ピッチャーが打席に立った時は内角を攻めてはいけない、審判にストライクボールの文句を言ってはいけないと、こういった暗黙のルールがあるそうなんですけど、これってまだあるんですかね。ちょっと詳しい方教えてください。まあ乱闘起きたらベンチにいる関係者全員参加しなければならないっていうねルールがあるそうです。これ大谷選手がニコニコしながら乱闘に参加してましたよね。で危ない危ないっつって。ただ野球に関してはペナルティが厳しくなったりとか、あと選手同士が昔よりも仲良くなったってことで、この乱闘はかなり減ってるみたいですね。でまあこういったプロスポーツで起こる乱闘っていうのは言ってしまえば暴力ではあるんで、ファンとしては賛否両論あると思うんですけど、実は格闘技以外で暴力をスポーツにしてる公式の競技とか大会ってまあまあ存在してるんですよ。例えばなんですけど、これもちょいちょい話題になりますね。ビンタ大会、ショート動画とかで見たことある方多いと思うんですけど、もともとはロシアで生まれた恐ろしやな大会でして、今年ルーマニアで行われた RXF トーナメントっていう大会話題になって、っていうのも普段こうしたビンタ大会ってせいぜい3ラウンドぐらいでラウンド制で行われるんですけど、この RXF に関してはラウンド数が無制限だったんですよ。相手がギフアップしたら終わりという、もうほとんど見たことない方は見てみてほしいんですけど、首吹っ飛ぶよこれ。でこの今年1月あった RF の決勝で異例の20分間にも及ぶ試合が行われたんですよ。この映像がすごい話題になったんですけど、選手の顔がもうどちらも血だらけでもう2倍ぐらいに膨れ上がったんですよ。これを見た人はもうホラー映画だよと、 MMA より恐ろしいと、もうそういったコメントが相次ぎました。でこれ実は日本でもスラップファイトクラブっていうね、3ラウンド KO もしくはギフアップ制のビンタ大会あるんですよ。もしねこれ出たい方いたら出てみてください。でこのビンタ大会みたいな流血を伴うエンターテイメント、通称ブラッドスポーツとか言い方をするんですけど、このブラッドスポーツ意外と歴史は長くて、古代ローマ時代から見せ物としては存在してました。例えばグラディエーターですよね。この時代はローマ帝国の至るところにですね、アンフィテアトルっていうね円形の闘技場があって、人間同士もしくは人間と猛獣、まあ、虎とかをグラディウスと呼ばれる剣で戦わせていました。でこれがキリスト教の影響によって禁止される西暦681年ぐらいまで行われていたっていう記録があって、あとは他のブラッドスポーツでいくと闘牛とかね、あと暴れてる牛の上に乗って落ちないようにするロデオとか、あと日本でも
犬同士を戦わせる闘犬というのが大昔から行われていることも分かっています。まあ、犬同士戦って何がおもろいんやって感じですけど、じゃあちょっと一旦ブラッドスポーツから離れて、次はちょっと格闘技のお話をするんですけど、いろんな格闘技あるんですけど、一番危険だと言われているもの皆さんご存知ですか？これがラウェイって呼ばれているミャンマーの国技なんですけど、歴史としては1000年ぐらい続いてて、世界一危険だと言われている理由がですね、まずルールがパンチ、キック、肘、膝、これ OK。 ここまではね皆さんが知ってる格闘技でもあると思うんですけど、これ手にグローブをはめないんですよ。バンテージを巻いて拳でボッコボコに殴り合います。まあ、さらには頭突き、投げ、わざとじゃなければ近鉄攻撃 OK と、映像で失神した相手を立たせてそのまま試合続行するんですよ。もうこれただの喧嘩をリング上でやってるだけなんですよ。まあそんな何でもありなルールで世界一危険な格闘技と言われています。ちなみにこうやって格闘技の試合中に選手が深刻な障害を負うとか、もしくは亡くなってしまうことをリングカーと言ったりするんですけど、普通の格闘技でもこういったリングカーって結構起きてます。日本の死亡例紹介すると、ボクシングスーパーライト級の張飛選手、2008年に行われた6回戦で全日本スーパーフライ級新人王の迫田選手と戦ったんですけど、この試合で TKO 負けしたんですけど、意識不明の状態で病院に搬送されました。その後急性くも膜下出血により亡くなります。頭部の深刻なダメージが原因でした。あともう一人がボクシングフライ級の山木選手、2010年に行われた8回戦で今も現役でご活躍されてる大内選手と戦いまして、こちらも張飛選手と同様 TK 負けを喫して、その後病院にて急性くも膜下血腫によって死亡が確認されました。スポーツなんで死亡事故というのが出るのはちょっと悲しいですよね。じゃあなぜこういった格闘技決闘罪とか犯罪には該当しないのかっていうところなんですけど、刑法35条に正当な業務による行為は罰しないっていう規定があるんですよ。要は格闘技っていうのはお客さんがお金を払って見に来てるんで興行ということで、これは業務に当たるということで罪には問われないんですよね。なので仮に素人同士がその辺でルールを決めて殴り合いをしたらですね、決闘罪つって2年以上5年以下の有期懲役の判決が下るということになってるんですね。あとちょっと余談で、格闘技の中で実戦で最強なのってどれだろうと思って調べてきたんですけど、ブラジリアン柔道とか総合格闘技とか意見分かれるとこではあるんですけど、最も有力な説、これ多かったなっていうのがジークンドーなんですよ。これあの創設者があのブルース・リー氏でして、完全に実戦を想定した上での方ばかりなんですね。でブルース・リーっていうのが実戦は6秒以内に終わらせるっていうね、こういった思想を取り入れられてまして、普通の人間なら躊躇するような金的ローブローを目つぶしみたいな、もう相手の弱点をワヨーっつってまず狙っていくんですよ。だからスポーツマンシップとかはありません。格闘技に入るかちょっと微妙なんですけど、おそらくジークンドーっていうのが最強なんじゃないかと言われています。東郷先生ね、かっこいいね。じゃあちょっとガラッとここから話を変えて、そもそもなんで人間、まあ、特に男性はですね、こういった殴り合いっていうのを見たくなるのか、さらに言うと格闘技の選手だってなぜ命をかけてまで殴り合いをしたくなるのか、こういった心理的な理由について調べてきたんですけど、結論心理的っていうのは男性は特に本能的なところだったりするんですけど、進化心理学っていうのがあって、我々人間の心っていうのが20万年前のホモサピエンスだった時代で生き残るようにまず設計されてるっていう説があって、要はこの時代っていうのは狩りをして生きてた時代なんで、物理的により強い生物であることがものすごく大事だったんですよ。まあ、その殴るというか本能的なところまではそこまで大きく変わっていないからこそ、未だに格闘技や勝敗を競うスポーツっていうのは全般的に僕たちは見せられるのではないかと言われています。あと格闘技を実際にやる選手に関して、これは直接的な理由ではないんですけど、格闘技をすることでネガティブな感情が軽減されるってことが分かってて、まあ以前ですね、心的外傷を起こす障害 PTSD の症状がある元軍人にブラジリアン柔術をやらせて、その後症状がどうなっていくのかっていうのを調べる実験があったんですけど、結果ですね、最初は深刻な治療が必要だっていう風に診断されていたんですけど、まあ、このブラジリアン柔術を始めて2ヶ月後には健康と言っていい状態と診断されて、 PTSD が劇的に改善したっていうのがあったんですよ。他にも抗うつ作用とか普段の攻撃性を減らすという作用もあることが分かっています。人とぶん殴り合って精神的にいい状態になるとちょっと不思議ですよね。人間も結局ただ賢いだけの動物なんだなって思いますよね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今日は人間が殴り合う競技に関していろいろとお話しさせていただきました。文句でやつはかかってこい。ただいくら本能とはいえ、リング以外で人をぶん殴るのはね、暴行罪で捕まりますんで、人を思いっきりぶん殴ってみたいなって思ってる方はぜひ格闘技始めてみてください。今日は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。おやすみなさい。